ことあるの？出るまで待てないハートゴールドソウルシルバー最新情報。今日は9月12日に登場するポケットモンスターハートゴールドソウルシルバーを一足早く借りてきちゃいました。せっかくですから、何か気になることとかないですか？はい、あ、はい、やっぱりポケモン図鑑を見たいです。これ見たいですよね。ということで、新しくなったポケモン図鑑を見てみよう。下画面には一度にたくさんのポケモンが表示されるので、調べたいポケモンを効率よく探せるぞ。ほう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 だ。鳴き声、うわすがうわすが、ほうほうほうだ。さらにね、詳しくっていうところがあって、ここタッチするとほうほうに出会える場所が分布してる場所が、うわ分布図今すぐいいね。これは分かりやすい。どの機能も使いやすくなったポケモン図鑑、いろいろチェックしてみよう。そしてですね、ハートゴールドソウルシルバーにはなんとポケギアという道具も登場するんです。ポケギア、はい、ポケギアとは電話、マップ、ラジオといった様々な機能が搭載されている道具。早速ポケギアを体験してみよう。まずは電話機能を使って大木戸博士に電話をかけます ね。今までは大木戸博士さんのとこに行かないと評価してもらえなかったんですけど、はいはい、その場でどこでも、おいいね、これはいい、電話行けるの、ね、そして続いてマップでね、街をタッチすると、うん、いろんな街について教えてくれるんですね。すごい見やすいじゃん、はい、次はラジオ。ラジオ、ラジオがね、いろんな曲がねかかってて、ね、英語で言ったらレディオでしょ。レディオね、英語で言うと旅と起動っていう番組だったりする。他にも旅に役立つ機能がたくさんあるぞ。今日はですね、他にも見せたい映像があるんです。なんだなんだそれは。なんと主人公が挑戦するジムの映像を入手しました。どこだ。ハートゴールドソウルシルバーのポケモンジムにはこれまで見たこともないような仕掛けが満載。キワダタウンジムでは糸丸型のライドが登場。どこに行くかわからない。小金シティジムは複雑に入り組んだ迷路のような作りに。そしてエンジュシティジムの中はなんと真っ暗。足を踏み外すと落っこちるぞ。ジムの映像を見るとなんか闘志が湧いてきますな、早く挑戦したい、はい、そしてですね、今日はこの前映像で見たポケスロンを実際に遊んでみたいと思います。おー、いいね。ポケスロンとは自分のポケモンたちと共にスピード、パワー、テクニック、スタミナ、ジャンプを競うスポーツの祭典。ポケモンの個性を見てコースに合わせた3匹を選び競技に挑戦する。そのポケスロンにポケさんメンバーが挑戦。まずはしょこたん部長がリングアウトファイトとシューティングスノーを体験。リングアウトファイト、まずはチコリータが挑戦。弾かれにくいスタミナとタックルするパワーを使って相手のポケモンをリングから落とすのだ。チコリータが落とされたら次はヤドン。するとヤドンが大ジャンプ。ジャンプして一気に弾くこともできるんです。大技ジャンピングプレスは一気に相手を弾き飛ばせるぞ。続いてシューティングスノー、これは手持ちポケモンに雪玉を相手にいっぱいぶつけるんです。玉を投げるテクニックとその強さを左右するパワーが重要だ。雪合戦で結構大きくした雪玉をぶつけたりもできるんです。なるほど、大きくしたの当ててよ。相手の雪玉を避けながら大きな雪玉をぶつけよう。いいな、お前やりたいよ、やりたい、やりたいよな。これ全部で4人で遊べるので、あと3人参加できますよ。やりたい、やりたい、絶対やりたい、絶対やりたい、絶対やりたい。じゃんけんほい、よっしゃ。ということでじゃんけんの結果、ゴルゴ社長、秋山隊員、馬場隊員が参加。4人が挑戦するのはダッシュハードル。今回はしょこたん部長の走りをチェック。ダッシュハードルは3匹のポケモンがハードルを飛び越えてゴールするまでのタイムを競う競技。走るスピードとハードルを飛び越えるジャンプが要求される。どう、うまい、うまい、うまい、誰一番チコリタ、うまい。3匹のポケモンを同時に操作してハードルを飛び越えろ。さあ注目の結果は、見事ゴルゴ社長が1位に輝いた。ゴルゴ社長、ポケスロン最後の競技はバウンドフィールド。
今回もしょこたん部長のプレーをチェック。バウンドフィールドはジャンプして光るランプを触る競技。高く飛べるジャンプと斜めに飛ぶテクニックが必要とされる。一度のジャンプで触ったランプが多いほど得点も高くなるのだ。この競技で1位になったのは、よっしゃ、ババちゃん、うまい、ダンボットですよ。みんなも高得点を狙ってポケスロンに挑戦だ。さあ来週もどんどんハートゴールドソウルシルバーの情報をお届けしますよ、それじゃあみんな来週も張り切っていくぞ。ラジャー。